とは素晴らしいですね。次行きましょう、アイナちゃん。小学生に大家を頼むとは。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ふわぁ、ういっすー。おはようございます、アイナちゃん。さあ、顔を洗って着替えてきてください。パジャマかわいい。いいね、このピンクの女の子らしい部屋。今日は随分とお寝坊でしたね。昨日はいろいろありましたから無理もありませんが。お寝坊だったのは何時だい今。それにしても三股のうちは強かったな。今回は勝ったからよかったけど、次もあんな妖怪が出てきたら、もっと強い友達が必要ですね。妖怪は強ければ強いほど身を隠すのがうまいものなのです。彼らを見つけるためには妖怪ウォッチの性能をもっと上げなくてはいけません。あ、ウォッチランク上げる。アイナちゃん、ここらでウォッチを強化しておきましょう。強化ってどうするの？時計を強化するなら時計屋です。時計のことなら何でも任せ。時計とメガネの調子堂、なんと調子堂の店主は代々妖怪と人間の仲を取り持つ家系なのです。妖怪ウォッチも彼らが開発したもの、きっと強化することもできるはずです。え、そうだったんだ。行きますよ。そうなのです。というわけで調子堂へレッツゴー。確か調子堂は段々坂にある駅の近くだったっけ。調子堂自体は知っとんやね。時計の調子堂。と、段々坂。あれなん？ジュバニャンはずっとあの場所におるん。なんかマップ上のあの妖怪のマークがすごく気になる。あ、待って。なんか、この、あ、あの子や。大丈夫か？どうした？ふぅ、お腹空いたよ。あれも食べたいし、これも食べたい。誰？友達ってこと？アイタン。なんか名前まで出てきてる。クラスメイトのアイさんですね。どうしたんでしょう？クラスメイトを把握している。なんか、急にお腹が空いちゃって、ひもじいじゃない。でも、あんまり食べたら太っちゃうから、困ってるの。ねえ、なんとかして。ひもじいが取り付いてるはず。ありがとう。コンビニに来たら、急にお腹が空いてきたんだよね。ただの食いしん坊さんかと思いましたが、妖怪の可能性もありますね。ちょっとあたりを調べてみましょう。腹ペコアイタン発生。クエストメニューを確認しよう。レンズ。どこや。あ、ここか。重なっていた。びっくりした。見つけれんのかと思った一瞬。ひもじいを見つけた。だま。ひもじいの。お腹が空いたの。気をつけて。ややこの妖怪はひもじい。近づくだけでお腹が空いてきますよ。ひもじい。あ、なんだか梅おにぎりが食べたい気分じゃの。梅おにぎりを持ってきてくれたら、ここをどいてやるんじゃがの。いきなりおにぎりを持ってこいとは、なかなかずうずうしいですね。でもまあ、持っとったはず手持ちに。はう、お腹がペコペコに。梅おにぎりを持ってきましょう。梅おにぎりは確か、コンビニでも買えるはずです。ウィス。多分持ってる。梅おにぎり持ってるの？わしにくれんかの？はいはい。さあ、早く、梅おにぎりを渡してあげましょう。ほら。言われた通り、梅おにぎりを持ってきましたよ。梅おにぎりを手渡した。それを食べたらお腹を空かせるのはもうやめてくだ、お腹が。やはり梅おにぎりは最高じゃの。だがの、まだ食べ足りないの。次はの、喉も乾いてきたしの、葉緑茶かの。葉緑茶を持ってきてくれたら、今度こそやめてやろうかの。ひもじいって確か、どれだけ食べてもお腹いっぱいにならなかった気が。ぐぐぐ、ギュルギュルピー。大丈夫か。って、お腹すいた。胃がよじれる。しょうがないですね。急いで葉緑茶を持ってきましょう。お茶なら自動販売機で売ってますよね。近くの自動販売機を探してみましょう。葉緑茶も持っとったんじゃないかな。私、持ってない？あ、持ってなさげだ。あ、ない、ないね。葉緑茶持ってないね。ちょ、待って、自販機。近くの自販機。コンビニの近くに自販機はないのか。ちょっと自販機の場所とか示してくれないかしら。何あれ？え？何あれ？え、でも妖怪のマークないね。あれ妖怪じゃないの？
イエーイ。ねえ、なんか逃げてる逃げてる。ねえ、ちょっと待って。鼻。ねえ、ってば。さっきからね、追いつきはするんやけど、なかなか話しかけれ、あ、よし。ホラ吹きザメ。ホラ吹きザメ。あ、俺って指名手配されてるの？心当たりがあるとすれば、指名手配されてるふりをした罪、かな？というのは嘘なんだけどな。指名手配なんてされてねえよ。それじゃあな。何やったん、今の。え、何？ちょっと意味がわからないんだけど。でも今まで走ってきた中に全然なかったよね、自販機。どこだよ、自販機。おいおい。あ、あった。イェーイ。自販機で何を飲もうかな？葉緑茶。あ、結局、ヨカコーラ代の120円はここで消えるわけやね、葉緑茶で。あ、もう目的地がもう、あったあったあった。はい、近かったわ。葉緑茶を持ってるみたいじゃの。それをわしにくれんかの。オッケー。さあ、急いで渡してあげましょう。も、持ってきましたよ。葉緑茶ですよ。葉緑茶を手渡した。ありがとう。優しい子じゃの。やっぱりお茶といえば葉緑茶だな。さあ、約束です。お腹を空かせるのはもうやめて。気持ち、まだお腹は満たされんの。次は、いくらおにぎりかの。まだ持ってこいと。って、冗談じゃの。わしはいくら食っても満足せんからの。かわいそう、なんかそれは。いくらをいくら食っても満足せん。シャレですか。我ながらナイスなジョークじゃの。ジョークには大満足じゃの。ナイスなジョークをごちそうさまでした。ウィス。では、お腹を空かすのはもうやめてやろうかな。ウィス。ふう、やっとお腹が元通りになりました。え、近くにおるだけですくんじゃなかった。コントロールできる。さあ、では、アイさんの様子を見に行きましょうか。ウィス。見に行くも何もすぐそこやけどね。あれ、お腹ペコペコが治った。何だったんだろう。よくわかんないけど、ありがとう。お礼言うかな、それ。腹ペコアイターもバッチリ解決ね。喋っただけじゃない、あの子からしたら。お、ハンバーガーとチーズバーガーゲットや。やったね。ボーナスチャンス。あー、よけた。当たりー。やったね。葉緑のお札を手に入れた。あ、アイタンおらんくなったわ。それじゃあ目的地に向かいましょうか。あ、これやん、調子どう。はい、来たー。どうも。ようこそ、調子どうへ。一体何の用だ？この時計のことで。よしよし。なんか動いてない？時計？どれどれ見せてみな。あのクマちゃん動いたよ。そりゃ妖怪ウォッチじゃないか。それにそっちの妖怪は見えるんやね。ウィスパーでウィス。羊妖怪、ウィスパーでございます。ウィスパーが見えてるんですか？あったり見えよ。何を隠そう、このわしも妖怪ならさ。ウィス。え、マジで？世の中にはこうして社会に溶け込んで暮らしている妖怪もいるんですよ。そうだったんだ。思いがけない客が来たもんだな。それで、妖怪ウォッチがどうしたってんだ？人間の姿に化けとるってこと？私、もっと強い妖怪と友達になりたいんです。つまり、妖怪ウォッチの機能を強化してくれって話だな。よし、わかった。このわしがウォッチの強化を引き受けよう。ただし、強化するためには、今からわしが言うパーツが必要だ。パーツは3つだ。歯車とネジとバネを持ってきな。ネジは自転車屋に頼んでおく。お前は受け取るだけでいい。歯車は竹林のオンボロ屋敷に、バネはさすらい層にあるはずだ。さすらい層、そのうち使えるようになるかな。ねえ、これおるよね、なんか。レーダーじゃねえわ、ちょっと待って。誰？バクやバク。あ、これめっちゃ喋るやつやない。めっちゃ喋るやつやろ、この子。長鼻を見つけた。バクじゃなかったわ。長鼻やった。アリクイ的な感じ？妖怪ウォッチの調子どう？時計の調子どうへいらっしゃい。え、何その冴えない表情。調子どうと調子どうやで？おかしいな。会心の一発やったのに。まあええわ。気を取り直していくわ。
せっかくこの店に来たんやし、聞いていくやろ、だんだん坂トピックス。あ、じゃあまあ、長くならなければ。行くでー。自分知ってるか、だんだん坂のてっぺんには何があるか。何段もある階段の先にはお寺があるねん。昇天寺っていう由緒あるお寺やねん。寺の中には福耳の大きな仏像があって、そこの和尚さんともあまあ似てるねん。まあそれはどうでもいい話やねんけど、そこの和尚さん、ドエリアすごいパワーの使い手らしいねん。何がドエリアすごいって、二つのものをごちゃ混ぜにしよって、新しいものを生み出しよるねん。これっていわゆる合成っていうやつやな。噂やと、妖怪同士を合成して、新しい妖怪を生み出したりもできるらしい。ちょっと寒気してきたやろ。ホラーやん。あの寺で何が起きてるねん。階段の先のお寺で階段話って、ホラーテラーやん。今のはまあええわ。気を取り直していくで。妖怪ウォッチで妖怪のランクわかるやん。E とか D とかのあれな。妖怪ランクって、妖魔界のグローバル基準で封印のランクも同じやねん。目ん玉についた扉、見たことあるやろ？あの封印がウォッチロックってやねん。まあまだ見たことはないけど、マップ上にはあったね。妖怪ウォッチのランクが、ウォッチロックの封印と同じか、それよりも高ければ、ウォッチロックの封印が解かれて、道は開かれるねん。ランクの高いウォッチロックの先には、これ以上俺の口からは言えんな。自分、ネタバレとか嫌やろ？優しいな、俺。ほな、そういうことで。自分で優しいと言うな。私も言うけど。それじゃあ、浜の目的地。とりあえず2箇所は見えるね。自転車屋でもなんかって言ったよね。あ、これやん、自転車屋。あっちじゃないんか。オンボロの方やったわ、なんか。もしかして君が調子堂からのお使いの子かな？店員さんから話は聞いてるよ。ネジを取りに来たんだろ？はい。この辺りじゃなかなか手に入らない珍しいネジだからね。気をつけて持っていくんだよ。ウォッチのネジを手に入れた。へえ、こんなネジ。さあ、そして、ここじゃなかった。あ、これ自転車屋じゃなかった。駅なんか。駅のチャリ置き場やった、ただの。ぐるー。あ、ここや。さすらいそう。はい。もしかして君がアイナちゃんかな？はい、そうですけど。調子堂から聞いてるよ。あれを取りに来たんだろ。よろしく。パーフェクトに用意しといたぜ。さあ、ゲットしちゃいなよ。ウォッチのバネを手に入れた。イエーイ。これは普通やね、結構。それより言う。感じる。感じるよ。言うから妖怪に対するラブをビンビン感じるんだ。そんな君にグッドな話があるよ。実はこのアパート、さすらいそう。他の町からさすらってきた妖怪たちのピースな溜まり場になってるだよね。でもさ、そろそろ僕以外で管理人になってくれる人を探してたんだ。妖怪のラブに溢れまくる言うなら、さすらいそうの管理人にぴったりだよ。大家とは素晴らしいですね。式行きましょう、アイナちゃん。小学生に大家を頼むとは。オッケー、それじゃあ決まりだね。めでたく言うはさすらいそうの大家さ。妖怪たちとバカみたいに出会って、ピースでラブなさすらいそう作っちゃってよ。さすらい妖怪がやってくる。誰かがさすらってきた。お、バトルに勝てば友達になれる。古びたアパートのさすらいそうにさすらい妖怪がやってきます。さすらい妖怪とは桜町に旅してきた妖怪たちのことです。さすらい妖怪がやってくると、さすらいそうの部屋に住み着きます。ドア前にある入居中のサインがさすらい妖怪のいる合図です。妖怪に話しかけると、お土産をもらえたり、バトルを申し込まれたりしますよ。さすらい妖怪もバトル後に友達妖怪になることがあります。ただし、現在のウォッチランクより高いランクの妖怪はやってきません。さあ、たくさんのさすらい妖怪と友達になりましょう。どこでそのマークわかるん？なんかあれ一つだけ赤い部屋があるんやけど。多分まだ何もやってきてないってことよね、これ。え、あとは？あ、まだあの上の方か。お。ああ。君、桜ニュータウンから来たのか。ええ、そうです。何、覗いてるの、人んち。小経験値玉。なんかいろいろ落ちとる。小経験値玉。はあ、うわ、S ランクやん、やべ。何ランクなんかもさ、なんか、マップ上で分かればいいのに。調子堂の店員さんが言っていた歯車がある場所ってここかしら。確かに、部品の一つくらいは転がっていそうです。あ、D ランクの扉もあるよ、ここに。どうやら野良妖怪たちの溜まり場になっているようですね。とりあえず、歯車を探してみましょう、アイナちゃん。てか、今私、竹林のオンボロ屋敷。今私、
レベル何本なの？わからねえ。待って、とりあえず。はい、オッケー。さっき、もう何かしら妖怪がいっぱいいますな。これ開けれる？私今 E ランク？もしや。謎の封印ウォッチロック。その先に何があるのか。街の重要な場所はウォッチロックと呼ばれる強力な容器で封印されています。ウォッチランクがウォッチロックのランクより低いと開けることはできません。ランクの高いウォッチロックの先には強い妖怪たちが待ち構えています。今のウォッチランクでは開かないようだ。暴露バーやん、あれ。多分ここも鍵がかかってるっぽい。先に進めないな。こっちは行き止まりかしら。果たしてそうでしょうか。あの壁を見てください。怪しい。実に怪しいです。調べてみましょう。目が開いてるやつ、閉じてるやつがある。こっちは多分行ける。やっぱそういう感じ？で、ここも開いてるけど。よし。こっちへ。あ、こっち閉まっとるやん。よいしょ。あー、閉まった！そういうこと、あ、ここか、いけた。いけた。イェーイ。2階にやってきたな。いやーん！追いかける。なに今のべしって。なんかあるよ。古びたお守りを手に入れた。にゃー！ぶつかってきた。刀の小僧、舞踊人坊。どっちもかわいい。さあ、痛い。何？さっきからベシベシ言ってるの。あ、なんかそこにも落ちてる。なんかぶつかってきた？ズルズルズルがおるよ。ズルズルズル。なんかここにもあるよね。はい。魚おにぎりを手に入れた。私は梅おにぎり派なんだ。これあれか。あ、落ちた！ね、落ちた。ここはどこ？これ宝箱の場所とかわからんのよね。あ、ここやん。ってこと。あ、あれか、目的地。あそこに落ちればいいってこと？落ちては、え、でもこっちから、こっち側に行く？どうやって？ちょ、待って。どうやって行くんやろ。落ちるんかな、やっぱり。ってことは、なんか、どこやねん。え、いけんくね？え、いけんくない？待って、どういうこと？なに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 ？続かなそうが欲しいです。ここも。これ同じ場所やん。なるほどね。えへ。あれ、ウィスパー思いっきりぶつかってたよね。ちょいと待ってね。よいしょ。これで、落ちる場所が、ここから行って、とりあえずここに落ちる？あ、違う場所に来た。ん？一回外に出るってことか、これ。そして、ここにも。多分ね、目的の場所に着くまでは、目的のものはないんやと思う。お、オンボル屋敷の鍵ゲットしたよ。やったー。これ、何の鍵かな？屋敷の入り口の方に鍵がかかった怪しい場所があったはずですよ。行きますよ。きっと、そこの鍵に違いありません。行ってみましょう。入り口の扉に行ってみよう。あ、これで、一旦出て、また正面から行くってことか。オッケー。え、なにこれ？どこ？こっから？ん？違う。どう考えても違う。緑コインを手に入れた。やったー、これガチャで使えるやん。あ、こっから出るんやね。鍵を開けた。え、この家の中なら、あ、内側からやけん、普通に鍵なしでも開けれたってことか。ちょっと待って、あれ、戦いが起きそうな気がするけん。一旦回復しとこ。よし。じゃあこれで、行きましょう。ゴーゴー。オンボル屋敷の鍵を使った。
これバクや。おい。スピー、スピー、う、うぐぐぐ。ねえ、この妖怪なんだか苦しそうじゃない？この妖怪はバク。本来なら人の悪夢を食べるんですが。うぐぐぐぐ。悪夢にうなされているようですね。起こしてあげましょう。めっちゃ歯がギザギザしている。バク。そうはさせんバク。バクはお前たちなんかに食べられたりしないバク。食べないよ。なぜ食べられると思ったよ。よし、頑張っていこう。とりあえず、キャニマルーん、私今多分、キャンセルした。そしてジミーになった。まあいいや。まあいいや、頑張って、ジミー。ジミーが一発。確実に3、4発ぐらい生きよるけどね、あれ。ちょ、セミマルサボらないで。いけー、ミンミン切り。イェーイ。お、やったね。ちょっと妖怪入れ替えようかと思いよったけど、いけたわ。大丈夫？はて。夢じゃない？起きたようですね。なんだ夢か。なぜ。起こしてくれてありがとう。最近夢見が悪くってさ。あんまり美味しい夢は食べてないせいかな。君、なんか美味しそうな顔してるね。怖い怖い怖い。バクと友達になってよ。悪い夢とか食べてあげるか、あげるからさ。別にいいけど。やった！これで友達に。怖いよー。バクと友達になった。ニックネームはいらない。バクの情報を妖怪大辞典に登録した。イエーイ。で、2階に行くんかな。はぁ、君の夢を食べるのが今からとっても楽しみだな。そうだ、友情の印にこのキラキラをあげる。何？ウォッチの歯車を手に入れた。あれ、手に入ったわ。歯車。やりましたね。これはまさしく、調子の運転手が言っていたものに違いありません。これからよろしくね、食べ放題。食べ放題？お前の友達も増えてよかったですね、アイラちゃん。ウィス。これぞまさしく、一石二鳥なのです。ウィス。よしよし。無事にパーツを集めてきたみたいだな。それじゃあ早速。と言いたいところなんだが、実は銭湯で大事な勝負下着をなくしてまってな。それがないと調子が出ないんだ。悪いが代わりに取ってきてくれねえか？下着？そうだ。番頭に忘れ物を調べてもらったんだが、どうにも見つからないって話してな。昼間は人が多いから、営業時間が終わった夜に出直せってことだったんだが。すまんが店を留守にできんのだ。わしの代わりに銭湯で探してきてくれ。そんなの無理です。夜に部屋にいないのがバレたら、あまり心配かけちゃうもの。バクでもいてくれりゃ、その悩みも解決できるんだかな。バク。お、バクのこと呼んだ？来たよ。おや？もう友達になったのか。そりゃ話が早い。お前さんの悩みはこいつが何とかしてくれるはずさ。何とかしてくれるってどういうことですか？こいつが眠気を吸い取れば、お前は眠らなくっても元気いっぱいでいられる。部屋を抜け出したいときは、お前に化けて、親の目をごまかしてくれるおまけ付きだ。え？そんなことまでできるの？なんだ、それくらい楽勝だよ。ごちそうごちそう。ウィスー！それは素晴らしい。うちに帰って、早速活躍してもらいましょう。フォーでもこの方法をやったよね。お、眠気が吸い取られてゆく。不思議、ちっとも眠くない。ふぃー。お腹いっぱい。むにゃむにゃ。おお。いいね。やりましたね。よかったですね、アイラちゃん。これで夜も自由に行動ができますよ。でも普通さ、戸を開ける音とかわからんもんな。さあ、ご両親に見つからないうちに、そっと出かけましょう。
バクのおかげで夜も行動できるようになった。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、夜に行動ができるようになったってことは、まあ、夜限定のイベントとか、そういうのもあるってことよね。これからは時間も大事になってくるのか。